たち知り合い？あ、もしかして、あなたの言ってた、昨日すごく印象に残ったって人？そのようなことは申しておりませんわ。何よ、急に知らんぷりしちゃって。私が例の陰気な工場主について愚痴る前、言っていたでしょ？別にいいじゃない？サインね。すぐ書いてあげる。写真も撮っていいわよ。本当にびっくりしたわ。私を探していたのは、そういうことだったのね。チケットのこともそうよ。前にボックス席を用意してあげたのは、私の行為だったっていうのに、感謝もしない。それどころか、今回は冷遇されたって思い込んでいるのよ。